満たせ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 、繰り返す都度に5度、ただ満たされる時を破却する。ソニー銀と鉄、ソニー石と契約の太鼓、ソニーは我が大使シュバインを置く。降り立つ風には壁を、四方の門は閉じ、王冠より入れ、王国に至るサンサロは循環せよ。命令を召喚するというのに、こんな単純な儀式で構わないの？拍子抜けかもしれないけどね。サーヴァントの召喚にはそれほど大掛かりな号令は必要ないんだ。実際にサーヴァントを招き寄せるのは聖杯だからね。僕はマスターとして、現れた英霊をこちら側の世界につなぎ止め、実体化できるだけの魔力を供給しさえすればいい。いいだろう。アイリー、聖遺物を祭壇に置いてくれ。それで準備は完了だ。告げる。汝の身は我が元に、我が命運は汝の剣に。聖杯のよるべに従い、この日この断りに従うならば答えよ。誓いをここに。我は常世全ての善となり、我は常世全ての悪を敷く者。されど汝はその目を混沌に曇らせはめるべし。汝狂乱の檻に囚われし者、我はその鎖を探る者。汝三代の言霊をまとう七天、六種の輪より来たる天輪の守り手よ。あなたが私のマスターか？